清原和博氏が2日自身の YouTube チャンネル、きよしちゃんスポーツを更新。パドレスダルビッシュ有投手との裏話を語った。LINE したら絶対に返してくれるんですよ。何がすごいって、事件起こして、すぐ連絡をくれたのダルビッシュさんですよ。本当に。すぐコメントも出してくれたじゃないですかと感謝を示した。今季も開幕前にメッセージを送ると、ご無沙汰しています。わざわざありがとうございます。清原さんもお体にはくれぐれも気をつけてくださいと丁寧な返事があったという。ダルビッシュ有選手の礼儀正しく優しい性格を紹介した。清原の件だと佐々木に感心したわ。友人として見捨てないところはすごいよ。ほんと年上の選手に対して人たらしだよなダルビッシュって。ダルビッシュは震災の時も高速で1億寄付してたからな。この人が解説者などで9回復帰できているのは奇跡だと思う。江夏は連絡してこなかったのか。清、ダルビッシュはすぐ連絡してくれました。感謝しかないです。連絡しなかった奴らの逸話を暴露します。連絡くれたからいいやつ理論展開されるとガーシーにしか見えなくなる。弟という前例あるからな。弟はもちろん本人もそこを言い訳でもないし、何か思うところがあったんでは。ダルビッシュ世代からしたらスーパーヒーローなのか。ダル世代のヒーローが松坂世代のヒーローが KK。 世代で言えば全然違う。ちなみにダルビッシュが憧れたプロ野球選手は斉藤和巳。ダル、俺は更生してこんなにすごくなった。お前も頑張れよ。無理だろうけど。逆に連絡がつかなくなったやつをものすごく根に持ってそうだな。自分のことを棚にあげて。そもそも事件起こすなよ。昔のサンジャポ見てたら元木や小田が清原と仲良かったな。清原軍団の団員みたいな感じ。